はいどうも、カッパ園長です。じゃあね、ちょっと前、昨日、おととい、あれ昨日だっけ、テニスのさ、この女子テニスのこの大坂なおみ選手、なんか行方不明だと。このままじゃ、オーストラリア、ね、全豪オープン、ダメじゃねって話あったじゃないですか。あったんですけども。結論から言うと、ダメになりました。で、じゃあどこで何やってたのかっていう話なんですけど、すごいっすよ。彼氏とね、ヨーロッパ、旅行中だったそうです。そんなんでいいんですか？まあこれ誤解のないようにお願いしておきますけども、まあ、お願いっていうほどではないし、ね、大丈夫だと思いますけど、別にね、プロアスリートだから、ね、試合が全てだ、ね、プライベートとかそういうことを言うつもりはないですよ、うん、ただまあ優先順位として、でしかも全豪オープンですよね。ね、4大大会、だってこのプロテニス選手はみんな何かしらここで、ね、この勝つことを目標に練習したりトレーニングしたりっていうのじゃないの。全てがこうそれぞれのこの4つの大会にね、この照準を合わせて、でその前にこのなんかステップ踏む試合に出たりとかさ、じゃあそこに出るためにこの準備してこの調整してっていう生活なんじゃないの。一応このテニス中心に普段のこの日々の生活も組み立てられてるんじゃないんですかね。うん。いや、怪我とかね、調子が悪いとか、そもそも出たくても出れないんだから、まあ、今はリフレッシュでっていうのかもしんないんですけども、行方不明っていうか、捜索中でしかも調べてったらなんか、しかもこの彼氏とね、ヨーロッパ旅行中だったって、これはなんかおかしくないですか？もしここに書かれてることが全部本当だったらですけどね。うん。でまあこれ AFP の、記事になるのかな。大坂なおみ選手が、まあ結局全豪オープンは欠場しますよと。これは誰かが好き勝手に言ってるんじゃなくて、この主催者側、全豪オープン主催側が、このグランドスラムですよね。全豪オープンを欠場ですってこの発表がありました。うん。女子、テニス、大坂なおみ選手がこの四大大会グランドスラムの今季初戦ですよね。だからやっぱりここスタート、ね、この2023年をっていうことで考えたらさ、ここはやっぱり、ね、結果に関係なく外せないんじゃないんですかね。にわか、ね、テニスもにわかですけど当然、うん、なんか変ですよね。そんなもんなんですかねって。で、前の日に全然関係ないこの男子の世界ランキング1位で、昨年の全米オープン覇者のカルロス・アルカラス選手も、ただこの人の場合は、スペインの選手の方かな。あ、この人は今ランキング1位なんですね。初めて知りました。僕もなんか全然このテニス、いまだにフェデラー選手が引退されたのは知ってますけども、ジョコビッチ選手とか、マレー選手とか、ナダル選手とか、あの辺から全然アップデートされてないんで、今時の状況が全然わかんないんですけど、カルロス・アルカラス選手、スペインの選手が今ランキング1位なんですね。もうこの選手は怪我ですかね、右足怪我で欠場が決まってて、大会にとってはさらなる、まあ要はお客さん呼ばないといけないですからね、まあ痛手になると。痛手になるのかな、大坂選手、ちょっと僕わかんないですけど、確かテニスってさ、もうすげえ才能があって、ね、勝つ人はだって10代でもう勝っちゃいますよね。そういう選手過去山ほどいませんでしたっけ。いや、20代でもうなんか使い物にならないとかそんなこと言ってんじゃないですよ、ね、だから確かにね、かつてこの大坂選手もね、この一プロテニス選手としてね、すごい時期があったのはなんとなくですか覚えてるんですけども、でもそれがずっと続くのかっつったらそうとも限らないじゃないですか。次から次へと若手のすごい選手って世界中から出てくるんでしょ、うん、でもっともっとなんかお客さん呼べるね、逸材スター選手ってもうなんかすでにいるような気がするんですけど、名前ちょっと浮かばないし顔も浮かばないからわかんないんですけど、でまあ、なんか他の選手はいいんですけども、この大坂選手ですね、2019年21年にこの全豪オープンを制してるんですよね。すごい戦績の持ち主じゃないですか。
で、その東京で行われた去年の9月の東レパンパシフィックオープンを、腹痛だったかな、まあ、なんかこの調子悪くて棄権して以来、まあ、実戦から遠ざかっていて、世界ランクが今42位だそうですね。うん、全豪オープン2度制している、すごいと思いますけど、これはなんで出ないのかな。調子が悪い、調子が悪かったら普通にこの怪我でとかさ、なんかそういう発表もあるだろうし、そもそも行方をくらまして追っかけに追っかけてようやく捕まえたら、なんかヨーロッパ旅行中だったって、なんか変な感じですよね。もうなんかテニスやめちゃうんですかね。まあ引退っていう話は特にされてないんで、たまたまなのかなんだかわかんないですけども。で、このオーストラリアの報道では、オーストラリアテニス協会が、まあ、大坂選手の所在を確認できなかったと、ね、そういうニュースだったじゃないですか。で、大坂選手本人の SNS によると、だから直接なんかこう追いかけてって、インタビューしてとかじゃなくて、大坂選手の、まあ、ツイッターかインスタか、ね、どっちか分かんないけど、まあ、なんか SNS によると、まあ、交際相手のアメリカのこのラッパーでしたっけ、ラップ歌手、ラッパーのコーデーさんだったかなと一緒になんか欧州旅行中だった、なんかお正月休みですかね、年末年始なんか、交際相手、ね、とヨーロッパ旅行してたんだって。別に旅行するなって言ってるわけじゃないですよ、ね、でも別になんか、ね、大会は出ましょうよって、テニス選手なんだから。でもどうなんだ、あれかな、もうなんか活動家として目覚めちゃったからもうあれなんですかね。でも去年でしょ、だからまるっと1年2年、去年一昨年か、ん21年、去年一昨年ですよね。25歳じゃなかったかな、もう満足だったんですかね。だからもう遊んで暮らすみたいな、テニスどうなんでしょうね。なんかあんまりこのここまで出てこないってなるとね、なんかもう興味がないというか、もうやることやりきったみたいな、なんかもう活動家として、ってか活動家としてもなんかそこまでなんかとんがりきった感じでもなさそうでしたしね。でそっちの話も聞かないじゃないですか。だからこのラッパー交際相手がなんか変な感じだったような気がするんですけども、なんかまともに試合出てないような気がするんですよ、この人との交際が明るみに出てから。でその後もなんかね、なんかグランドスラム優勝は確かにあるんですけども、大会はそれほど出てないし、まあほとんど出なくなってきて、でスポンサーもどうだろうね、やめた方って余計なお世話かもしれないですけどもね。だって試合にあんまり出てこない選手に、ね、スポンサリングって意味なくないですかね、知られる機会がなくなるんですもんね。まあでもそのスポンサー料が、ね、年間65億とかでしたっけ、だってランクナンバーワンの選手の4倍から5倍の収入があるんでしたっけ。あ、単純にそのわかんないですよ、ね、その報酬金額、ね、1位の選手だってそれなりにスポンサー料はあるだろうし、でも試合しない選手に、ね、スポンサリングも何もないじゃないですかね。まあでもお金がなくなったから試合に出てくるってもなんか変な話ですよね。だから逆にね、不思議ですよね、よくこのスポンサー切れないですよね。まあ活動家として活動していくのかな、どうなんですかね。そういえば兄弟のさ、ね、このテニス、ビーナス・ウィリアムズ選手の方かな、もう40代ですよね。もうテニスがとにかく好きで、ね、確かオーストラリアの大会に出て1勝してましたっけね。でもな、なんかやればやっぱりこのフルで負けたりとかするわけですよ。でも負けても負けてもね、ワイルドカードがもらえると大会に出てくる。で、過去7回ね、このグランドスラム優勝して、でもほら、加齢とともにね、やっぱりこのパフォーマンスって絶対落ちるじゃないですか。で、試合もなかなか勝てなくなって、ね、負けがこのね、先行する、負けばかり、負けっぱなしになってきても、やっぱりテニスが好きだから大会に出てくるっていう人って、なんか応援したくなりません？一方、やっぱ大坂選手ってまだね、比べたら若さもあるし、身体能力にも恵まれていて、ね、技術とかそのメンタルっていうのはまあ、いろいろあるのかもしれないですけども、
ね、真剣に集中しているときはやっぱりパワーで相手を圧倒するそういう力もあったわけじゃないですか、乗ってるときはね。なんかもったいないような気がするんですけどもね。うん、ということで今回は以上です。ありがとうございました。ではまたごきげんよう。